はい、じゃあよろしくお願いします。今回は受験対策動画図形7段をやっていきます。で、いつも通り今ね問題出てますので、できそうな子はねぜひ3問やってみてください。で、この後ねこの問題文外して解説やっていきますので、まあ、問題をね見ながら解説を聞きたいという方は、まあ、パソコンだったら別タグで開いてもらったりとか、一応ツイッターの方ではね、この画面をね、なんだ問題文上げてますので、まあ、そっちをチェックしながらとかうまくねやってもらえたらと思います。では早速ね、ズームアウトしてやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、ちょっといつも通り下げますんで、ちょっと待ってね。よいしょ、よーいしょ、 OK かな。よっしゃ、早速じゃあ解説やっていきましょう。ちょっと今回問題文のね正五角柱がちょっとね下手だったんで申し訳なかったんですけど、でまず1個目、その正五角柱からいきます。で、第1、1問目ねじれの位置なので、まあ1年生の知識で解くことができます。で、これに関しては、まあ、AB、こいつのね、ねじれの位置を探していくんですけど、基本的にその本編の、まあ、普段ね、俺が撮影してた、そのねじれの位置の動画を見ていただいた方は、よく平行と交わってるものを抜く、残ったのがねじれだよっていう話をよくします、自分は。で、その通りやっていくと、例えば、この AB に平行なのは、まずここ、真下のね。これ平行なんで、ここ、×です。で、交わってるの、つまりくっついてるやつ、×なので、これ B でくっついてるからダメ。ここもくっついてるからダメ。で、ここも B でね、くっついてるし、この縦も A でくっついてるからダメだよね、と。で、じゃあ残り全部 OK かっていう感じになるんですが、基本的に、その平行と交わってるものを除いた残りっていうのは間違ってないんですけど、もうちょっと正しく言うと、伸ばした時に交わるものもダメなんです。伸ばした時に。例えばどこかっていうと、これ、ちょっと色変えましょうか。これダメなんです、ここ。もちろんこっちもダメ。ちょっと難しい言葉を使ったら、同一平面上、つまり同じ平面の上にあるものはダメなんです。ねじれから外れます。で、どういうことかっていうと、今立体になってるんで、ちょっと想像しにくいかもしれないけど、正五角柱、っていうのはこの図形があって、上の部分って蓋の部分ですよね。上、蓋の部分だと思ってください。で、 AB をグンって伸ばします。で、ここの辺もグンって伸ばすといつかぶつかりますよね、ここで。だからいつか交わるんで、ねじれから外れるんです。いいかなっていうのを覚えておいてください。だからこの青2本も外れますけれど、残ったやつは、例えばここ 1,2,3、 ここの4、そして縦の5、6、7、この部分は全部ねじれとして OK になるので、この1番の答えはねじれの位置の数は7というふうになります。いいかな。で、2番いきましょう。で、これはまあ変な形があって印がついてる、この6箇所ですね。ここの角度を全部足すと何度になるかなっていう問題で、これも似たやつをもう動画のそのシリーズで撮ってはいるんですけど、確か2年生かなでやつで撮ってるんですが、これね、ちょっと簡単なやつに戻します。その、なんだっけ、本編で撮った形はどういうのかっていうと、まあ、いろんなの撮ったんですけど、ちょっとね、もうちょっと、中がね、大きくしたい。ちょっと待ってね。下手になっちゃった。こうして、こうして、うん、ちょっともう、うん、ごめんなんだけど、ここの尖った3箇所と、ここの2箇所。この5箇所足したらどうなりますかっていうのを本編で撮ったんです。で、これはどうやるかっていうと、ここに補助線を引きます。ここ。で、今ね、この中に入ってる、こことここ。ちょっと見にくくてごめんね。この2箇所の角度は、この2箇所の角度を足したものと一致します。なんでかっていうと、ちょっと大きさ違うけど、今こういう状態だよね。ここの部分。ちょっと拡大した時に。で、ここの角度っていうのは同じです。対頂角なんで、同じ角度になります。で、上も下も三角形なので、もちろん、残った、一個一個が何度かはわからないです。わからないですけど、残った二つを足したもの、残った二つを足したものは絶対一致します。ここが同じなんだから。だから、内側に凹んだ2つ分を下に持ってくることができる。そうすると、ここがなくなってこっちに移ってきました。あれ、よく見たら三角形。
1,2,3 つながるからね。あ、じゃあ180度だ。手が解き方なんです。で、それのちょっとだけ応用バージョンなの、これ。で、どうするかっていうと、この形に近づけたいんで、ここで切ればいい。ちゃんと曲がったけどごめん。そこで切る。そうすると、まず上の部分、ちょっとここ無視してください。で、下の部分を見てみると、こうなって、こうなってるから、この形と同じだよね。そうすれば、補助線引いて、この下の赤の部分が、ここに移ってくる。から、さっきと同じで180度になります。でも残ってるのがあるよね。でも残ってるのよく見ると、ここ。この角度、この角度、この角度って普通にただの三角形だよね。だから、赤の部分を落としてきたら、ここ外は180です。で、ここの青でも180度ができてるから、180+180。結果的に、答えは360度と。これで終了なんです。だから、この形、まあ、一番オーソドックスなこの形を覚えてれば、あれ？ここで切っちゃえば、この二つ戻せるし、あ、上三角形じゃん。あ、足したらいけんじゃね？みたいな感じで解けるといいかなと思います。で、サクサクやってきましたが、最後ですね。まあ、これはボスですね、今回。3番が一番難しいです。で、これはですね、問題文、ま、簡単にチェックすると、今、ABCD、ここの平行四辺形と、この E、まあ、DEFG か。これが合同、つまり同じ大きさの平行四辺形となってます。で、まあ、線を引いてきて、で、ここです。ABH。ここ18です、面積。ABH が18。で、DHI。ここが4なんです。その時に EFI、ここですね。ここの面積を求めろという問題になります。で、おそらく解き方いくつかあるのかなと思うんですけど、すみません、自分はね、ちょっと図形があんま得意ではなくって、解き方がね、この一通りしか思いつかなかったんで、一応それを紹介するんですが、補助線を使っていきます。で、どこに補助線引くかっていうと、自分はここと、ここに引きました。で、これを引くことによって何が起こるかっていうと、今、もともとね、右上と左上、合同です。ってことは、ここの長さとここの長さ、AD と DG、もちろん同じです。で、ここに持ってきたやつ、こことここが同じで、こことここが同じ。でしょ？長さ。ってことは、もちろん AD と EF、これも同じになります。で、ここが平行だから、もちろんここも平行なので、今、補助線を書いたことによってできた ADFE。これ、平行四辺形になります。今、この部分ね。平行四辺形になってると。で、こっから何やるかというと、もう一本補助線引くんです。で、ちょっとこっからややこしいで頑張ってついてきてください。いきますよ。ここに引きます。あ、曲がった。ごめんね。ここに引くと。で、今ね、面積を E なんとかなんとかって書き続けるとみんなちょっと分かりにくいと思うんで、今、ここ。まあ、求めたいやつ、このハテナをちょっと2つに分けます。ここの面積 A だと思ってください。で、下の部分の、ここを B としてちょっと考えます。ちょっとここの AB と混ざるんですけど、ちょっと記号を使いたいんであれで活かしてください。つまり、今、求めたい面積は、A+B。自分の説明上ね、を求めたいんだと思って、ここ2つ分けちゃったけど。いいかな？で、今ですね、まず A。ちょっと自分の図がね、悪かったんですけど、A と、ここ、今囲った部分、ここも A になります。面積同じです。なぜなら、今、ここ、作ったこの部分は平行四辺形です。で、AF、ED は対角線です。これは平行四辺形の特徴で、対角線を引いたとき、絶対これ中点になります。ってことは、作った、その反対側のある三角形同士の面積は必ず同じになります。ちょっと俺の図が悪かったけど。だから、ここ A はここの部分と同じなんです。いいかな？まずここまで来てるかな？で、ここで大事なことがあります。これね、色がね、ちょっと赤青しかないんで申し訳ないんですけど、ここ18ってもともとありましたね。
ここの面積と、いや、これをね、ちょっと出そう。この面積と AHF が同じになります。これちょっと書いちゃいますね。多分、加工より書いた方が分かりやすい。AHF、どこかっていうと、AHF です。この三角形が同じ面積になる。つまり18なんです。なぜかっていうと、三角形とかね、三角形っていうのは、底辺かける高さかける2分の1です。つまり、底辺と高さが同じだったら面積は必ず同じになります。で、今、この下の三角形と今言った上のね、AHF です。ちょっと見にくいけど頑張ってね。AHF。ここは底辺が AH で共通です。同じ長さになります。で、高さは、もともとここの平行四辺形、こことここ、合同だから当然ここの高さも同じになるんです。だから底辺と高さが同じ。なので、あそこも18になると。いいかな?で、なる。で、話を戻します。今、出したかったのは A たす B なんです。で、よく見ると、今、A ってのはここですよね。これはね、見にくいと思うんだけど、ここ。で、B はここなので、今出したい面積はこの部分になってます。A を写してきたから。で、うまくここで切ると、切れてないけど、切ると、今言った AHF、ここ18ですよね。18。もう出てなくてごめん。それに、ここ、あれ4って書いてある。つまり、変な形になりましたけど、こっちが18で、こっちが4。だから、答えは、もうちょっと青が出なくなっちゃったんで、答えは、22。で、あと単位つけれるか、これは。書いてあるね。平方、センチメートル。つまり、出てきた18というのを足しただけなんです。だから、下手すると答え覚えようと思ったら覚えられちゃうんだよね。もし繰り返し学習やろうとした時に。もしこの動画を使ってくれてね。でも今回大事なことは、補助線を引いて、それで三角形の面積を移してきたこと。結構いろんなことを使ってます。底辺と高さが同じなんで、ここの三角形の面積同じですよね、とか、平行四辺形の対角線引いたら面積ここ同じだから移せますよね、とか。いろんな技を使っているので、ただ単にもしやり直しを。やってもらうときに、いやいや、これ足しゃいいだけじゃん。ではなくって、なんで18たす4で答えが導けるのかっていうとこまで、まあ、あとマスターというか確認してもらえると、他の問題でもね、活かせるようになると思いますので、ぜひね、そんな感じで、まあ、他のとこにも活かせることを願ってね、学習してもらえたらと思います。では、今回は受験対策動画図形第7弾をお送りしました。今回もね、ここまで見ていただいて本当にありがとうございました。で、引き続きね、まあ、図形だけじゃなくていろんな受験対策動画撮っていきますので、もしよかったらそちらの方もご視聴ください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。